ててくださいって言われた日に初めて。ねえ、お金がいろんなとこに入ってる。じゃあそれでシャンパン踊って回転だけして。シャンパン嫌いでしょ。今は違う。タイミングが5万円出せば残れるけど、はい、20は超えますわ。超えてるやん。いいよ。OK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 。 従業員数1800名以上を抱え、歌舞伎町最大級のグループアクアグループ。そのグループで4年連続最優秀店舗を獲得したのがアルファ。アリス・タイが代表取締役を筆頭に、今一番勢いがある店舗。近日拡大移転が決まっている。そんなお店で注目のキャストが。入店1ヶ月目のホスト、御影はかな。お昼のお仕事をやってたんですけど、まあ、同期の女の子にホストやってみたらみたいな声をかけてもらって、それがきっかけでしたね。自分もちょっと夜食経験してみたいっていうのがあって、1年前の6月ぐらいにそういう話になって、で7月から前の店で働き始めたって感じです。もともとアルファに紹介したのが自分で、もともと違う店舗でやられたんですけど、その時から結構自分の中では一緒にやりたいなと思って、で半年間ぐらい結構口説いてたんですよ。実は結果入ってもらえるようになって、今もう着実と成長してるんで、今後に期待ですね本当に。はい、運営としてのサポートだったりとかを覚えてもらえれば、本当に将来的には代表だったりとか、それも見えると思いますし、結構ハカに関してはそういうポテンシャルがあるかなっていうのは思ってます。はい、この日ハカナは同伴での出勤。初めて知った。いらっしゃいませ。お会計どうぞ。最近のはかなくん、かっこ悪い。自信がないのダメ。俺初めて怒られた、それ。なんか自信ないはかなくん嫌だみたいな。めっちゃ長い姫なんで、もうそろ1年ぐらいなんで。アルファ代表取締役アリス・タイガが半年かけて移籍させたハカナ。この日の指名客は3名。それぞれの卓で高額オーダーの交渉を始めた。果たして高額を入れることができるのか。じゃあ、はい、できるのダメだ。最後ごめんね、仕事消しろ。何ごめん、ちょっと仕事消しろ。これから5万円だったら残れるけど、はい、すごいです。うん、ありがとうね。あと1回マジで今月に来て。そうですか、ちょっと待って待って。もう1杯飲んだら出た。また来月5日までには絶対来るんで。あ、出た。ねえ、お金がいろんなとこに入ってる。お金が…え、これ全部？ねえ、から出すなよ。いらないから。どれ？え、これ全部？え、これ取っていい？じゃあそれでシャンパン下ろして回転だけして。喋ることないですよ。シャンパン嫌いでしょ。今は違う。タイミングが今は違うね。やばいやばい。素敵な素敵な景色と見かけさかなお茶ケーブリー、テキーラパレード一つ、そしてクラブアルファオリジナルシャンパン、ピンクラブリーときました。ジェイシト、ありがとうございます。素敵なシャンパン、ありがとうございます。せーの、3、3、2、2。早いよ、開けるの。1で開けるのに。ありがとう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 。
今5万7千ぐらい。おろそう、もう前もないよ。いやもう行くしかないっしょ、もうこシャンパンは最後でいいから一回なんかショット出したい。ってなったら32、32最大20は超えますわ。ふぅ超えてるやん。いいよ、OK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  長戦車やもう。ありがとうございます。この日は2名のお客様がシャンパンをオーダー。めちゃめちゃあの顔もかっこいいとかたくさんいいとこあるかもしんないけど、人間性がすごくて礼儀もあるし常識もあるし、でもちょけれるし楽しくて、すごい人間味があって魅力的な人だと思ってるから俺めっちゃ好きなんだけど、だからお姫とねハカナを好きになる理由一緒だと思うんですけど、先輩とか上司枠じゃなくてライバルとして一緒に本当やっていきたいと思ってるんで、これからも本当によろしくお願いします。素敵なシャンパンありがとうございます。ありがとうございます。まだ出会って姫と出会って1ヶ月ですよね、ちょうどぐらいですけど、こんだけ頑張ってくれててめちゃくちゃ嬉しいし、育ててくださいって言われた姫初めてです。めっちゃ、あ、こんな姫いるんだってめっちゃ正直思ったんで、ちょっと伝説ポケモンぐらいのちょっとアルセウスぐらいにしたいんで。めっちゃ強いやん。俺のね、後ついてきてもらってめっちゃ強くなりましょう。まあ、いずれは風磨さんみたいな先輩になって横に並んで競いたいなって思ってるんで、今まだ無理かもしれないですけど、いずれは風磨さんぐらいの大きい人になってこの店させていきたいなって思うんで、おめえはちょっとね、なろうね、伝説ポケモンになってもらって、ちょっと俺のことさせてください。素敵なシャンパンありがとう。よいしょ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 すくすくよいしょそうだあってよいしょ伝説よいしょよろしく伝説感謝の気持ちを込めてせーの、この日は博多がラストソングを獲得。今日も TV さんも密着してくれて、その場でラストを投稿してくれた。エンディングはめっちゃ感動します。よいしょ。初めてのラストだったんでやーべーみたいな感じでした。正直今日ご自身の中で何点ぐらいだったんですか。ラストを取ったってところに関しては 100% を出してたかなと思うんですけど、けど今日自分の取材日っていうのもあって女の子には言ってたっていうところもあるんで、まあ80ですかね。ちょっと厳しめにいきます。まだまだ成長し続けるであろう御影博多、今後も彼に注目していきたい。